Nice to meet you, Prince Seto. My name is Torao Mido. 通訳させていただきます。港夏樹です。はじめまして、瀬戸殿下。御堂虎尾です。はじめまして。俺は御堂グループの直系ではあるが、それは仮の姿で、ある研究施設から新薬実験を受けて逃亡した。ノースメイヤのホテルを何度もご利用していただいてありがとうございます。これからもよろしくお願いいたします。ああ、ホテル御堂は居心地のいいホテルだ。それで要件は？とある組織から極秘情報を手に入れてきた。私、御堂虎尾は新しいプロジェクトに着手したいと考えております。ほう。ショービジネスです。まずはイタリアの女スパイルイーザとの出会いから話そう。御堂さん、真面目にやってください。8回くらい吹き出しそうになりました。生かした設定だろ。誰です、ルイーザって。昔のガールフレンド。何を話している。 いえ、失礼いたしました。期待の新人、春尾伊丹を紹介します。彼を中心に、ホテル御堂が出資する新プロジェクトを始めようと思います。春尾、瀬戸殿下にご挨拶して。Nice to meet you, Prince Seto. はじめまして、坊や。この子はロースクールか？はい、若輩ながら驚くべき才能の持ち主です。彼の歌は世界を魅了します。そうか、小さいのに偉いな。Thank you。 なんで俺頭撫でられてんの。こちらは、春尾のマネージャーの徳間猫丸。Nice to meet you, プリンス・セト。犬丸さん、力みすぎないで。だって王子様なんて、緊張しちまって。はじめまして。握手して、犬丸さん。Thank you! I'm fine! Ken has a pen! I do not have a pen! てるんですか。中学の頃暗記した英文が頭の奥からブワッと飛び出してきた。落ち着いて、私に日本語で話してくれれば十分ですから。うわり。
失礼しました。ペンが必要なのか。お気になさらず。では改めてお話の続きを。おい、王子様飽きてきてるぞ。ミュータントヒーローと女スパイの話に戻した方がいいんじゃないのか。いきなりそんな話できませんよ。爪いじっちゃってるよ。やばい、絶対退屈してる。おや、礼拝堂の中庭に照明がついているな。何か撮影をしているのか。まずい、庭の方に興味を持った。君たち、とても興味深い話だった。頑張ってくれ。では、失礼。お待ちください。これからが話の本番で。続きは弟が聞こう。凪も歌の仕事に興味があるらしいからな。凪。凪はどこだ？さあ。ラダクナイミにまとって漆黒の夜を遊べ。ほう、さあ暴れやく踊れ騒げ、欲望のままに Yes here we goもっと歌う？素晴らしい。続きは私の部屋で聞かせてくれ。よかった、危機一髪だった。あとはうまくやれよ、アイドリッシュセブン。ワン、ツー、スリー、フォー、ファイブ、シックス、セブン、エイ。そうそう、おう、合ってました。合ってた、合ってた。よし、そろそろソロの撮影終わるぞ。ナギ、お前の番。オッケー。こうして返事をするのも嬉しいです。ニヤニヤしちゃって、この前スルーされてショックだったんだからな。三つおき、あなたには言わなければならないことがあります。海外では Don't move と言われたら。終わりました、ロケさん入ってください。ナギの撮影終わったらみんなで一緒の場面だって。みんなも準備して。うっす。頑張ってね、ナギくん。Yes。
わかりました。オーライ。なんかこうやって揃って立ってるとさ、ここら辺にうわーっとファンの子たちいたらいいなって思うな。ああそうだな、早くファンの前で歌いたい。サイリウムがキラキラしてみんなの笑顔が見えて、眩しいライトに照らされながらステージの上で、まるでその光景が見えるようですね。こんばんは、アイドリッシュセブンです。俺たちのステージ、みんな楽しんでいって。やっと7人の俺たちをみんなに見せることができてすごく嬉しいです。頑張ろう、頑張って全員で日本に帰ろう。ファンのみんなが俺たちを待ってる。おお、そうか、教会の聖歌隊からスカウトされたのか。春男の夢は、春男の夢は夢？歌で成功して自分をもっと好きになりたい。歌で成功して自分をもっと好きになりたいそうです。なぜ素晴らしい才能があるのに自分のことが好きではないのか。自分のことが好きではないのかと。ああまあそう、性格もいいわけじゃないし、ひどいことされたけど、ひどいことしたし。でも、なんか、自分の力で何かができたら、自分のことを好きになれる気がする。ひどいことをしたし、された。自分の力で何かできたら、自分のことを好きになれる気がすると。みんな、何ですか？だいぶ雰囲気も良くなってきた。せっかくだし聞いてみたらどうだ、桜春樹の。ですが。試しに聞いてみろよ。様子がおかしくなったらごまかせばいい。撮影ももう終わるだろう。瀬戸殿下。どうした？音楽家の桜春樹さんを。春樹？彼の容態に変わりがあったのか？先ほどから考えていたのだが、お前どこかで見た顔だな。
他人の空似でしょう。アジアではよくいる顔ですから。いや、違う。思い出した。ノースメイヤに留学してきた日本の俳優だ。以前誰かが話していた。なんか雰囲気悪くない？バレたか。なぜ偽りの身分で私に近づいた？偽りなど。いえ。みんな、やめてくれ王子様。殴るなら俺を、タッチミん。プリーズタッチミー。ヘイユーカモンタッチ、ベリーハードタッチミー。ノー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 。殴る必要ないってことか。みんな、なんとかなったぜ。もういい、帰れ。帰れって言ってます。どうしてだよ王子様。ヤバそうな雰囲気だ。ハルカ、窓の外を確認しろ。撮影は終わってるか？待って、ダメだ、まだ終わってない。なんだ、窓の外に何かあるのか？何も、何もありません。どけ！アイドリッシュセブン。何？バレた。よくも私の目を盗んで。待ってください。どちらに行かれるんですか、セドデンか？中庭へ行く。アイドリッシュセブンとお前たちに出国命令を出す。そんな。何は一生ノースメイヤーだ。